先日オールネット日本で発表しましたが、橋原の本が出版されます。逆転力ピンチを待て、講談社さんからですね、 AKB 新書という新しいシリーズ、8月11日月曜日発売、800円です。この本を紹介しつつ指原を解剖していこうという2時間です。それでみんな人がいっぱいいるんだ。そうです。でも講談社の人とかも ちなみにその講談社の人が一番ゲロブスって言ってるからね。そうですよ、すごいひどいよね大好きなゲロブスじゃないですか。めっちゃ笑ってる講談社の人たち。講談社の人いっぱいいるんですというわけで今日はですね、指原に縁のあるゲストもいっぱい来てくれます。誰言っていいんですか、言っていいですか。いいんリリーさん。おえリリーさん絶対来ないと思うよ。え嘘じゃないですか。リリーさんとあと福田さん、福田さんとか来るの、来てくれるんじゃないですか。来ないと来ないみんな。えそんなことあり、そんな裏切りありなんですか。あるありだと思うよ。やだやだやだ、何が起こるか分かんないし、だから誰が来るか本当、そう秋元さんも知らなかったし、忍さんも知らなかったもん、うん、俺はなんかみんないるって言うから顔だけ出して帰ろうって。フランクそんな簡単にこんなに簡単に出ていいものがありですか。フラリヤシのためなんかこうフラッと来てなんかあの見て帰ろうと思ったらもう初めの6分どうすんだろうって思って。えちょっと待って、私言いたいことあるんですけど、うん、私秋元さんが、うん、例えば今出てるじゃないですか、うん、そしたら多分ね私のツイッターに新公演かけ、新公演かけって来てると思うんですよ。そうそうそう、新公演実はできてるんだ。でもそう、私噂聞いたの。私もねぶっちゃけこの噂聞いてて聞きたかったんですけど、うん、S 公演がかなり進んでる説。そうだよ、 S 公演とだから S と H を同時に書いてない。本当だよ。どこまでかけたんですか。やばい、ゲロブス、ゲロブス、え今多分みんな今ゲロブス頑張れと思ってる。今もっと聞けって思ってる。一曲目、じゃあちょっとどんぐらい感じできてるか教えてください。えまず S から。 S は7割ぐらいできてるやん。ユニットもできてるんですか。ユニットもちろんできてるよ。すごくない、多分今ファンみんなもっと聞けって思ってる。でもちょっとジュリナの曲を変えようかなとかだよね。ちょっとどういう感じ、ジュリナの曲はどういう感じですか。じゃあだから もうちょっと、あまだ見えないじゃんお前それ見たらつまんない危うく危うく勝手が気づいてじゃあ HKT は、 HKT は3割ぐらいかな。3割か、うん、ということはまだでもほら今すごいいいヒントもらったじゃん、ゲロブス。いやめ、ほんとやめてくださいね。ゲロブスを死なせるわけにはいかない公演絶対やめてください、マジでゲロブスだけは。だってアンチの人嬉しいじゃないですか、私がゲロブスって認められたら。いいじゃん、だってそれはそこでなんかいい感じになるかもしれない、アンチの人たちも。待って考えてください、ゲロブスにも親はいるんですよでも本当にゲロブスだったらゲロブスって言えないから。えもういいじゃん、ゲロブスにも親がいるって歌にしてくださいじゃあゲロブスにも親は、祖父母がいる、ゲロブスにも祖父母はいる。真面目な、真面目な祖父母がいる公演すごいの、お前ゲロブスでここまで話もできる、さすが腕がある、腕があるもうやだ、いじめです。